スヌーピーの誕生日ということで、12月公開の映画スヌーピーで吹き替えを務める鈴木福君、芦田愛菜ちゃん、小林星蘭ちゃん、谷香音ちゃんがお祝いしました。そこで吹き替えを務める全員同学年の人気子役4人に突撃。週一に初めて出演した時は4人ともまだこんなに小さかったんです。歌ったり踊ったりするシーンもあるし、マイケルでございます。ポイントカードお持ちでしょうか。現在5年生すっかり大人っぽくなった4人にまずはそれぞれの役どころを伺いました。何をやってもうまくいかない、でも決して諦めない、チャーリー・ブラウンの役をやっています。そのチャーリー・ブラウンの初恋の相手です。チャーリー・ブラウンの妹役で気分がコロコロ変わる気分屋さんのサリ役の小林星蘭です。片思いしている男の子には弱い女の子役です。ルーシー役の谷香音です。みんなそれぞれのキャラクターの衣装を着ているんです。はい、チャーリー・ブラウン。あ、ただルーシーが私だね。筆箱も消しゴムも鉛筆もあとお弁当箱も水筒も、ね、夜寝る時のパジャマも全部スヌーピーで、僕はお靴スニーカーを持ってます。あと寝る時の枕カバースヌーピーです。ここで週一恒例企画、週一ガチガチャ。週一ガチガチャとはカプセルの中にそれぞれお題が入っているので、引いたお題にガチで答えてもらいます。お互いを褒め倒せ山手線ゲーム。大人っぽくなった福君とまなちゃんにお互いのいいところをリズムに乗せて言う大人のゲームに挑戦してもらいます。続いて引いたガチガチャのお題は、福くんのモテモテ大作戦。福くんがこれからもっとモテるために女性陣からアドバイスと思いきや、多分今のままでちょうどいいと思う。ちょうどいい、ね、優しくね、面白いしね。今のままでちょうどいいって。本当か、本当に。じゃあ洋服とか、この前福ちゃん持ってたけど、私ハットが好きだからハットいいかなって。ハット話かっこよく決めた。福がいるとどんなに暗い雰囲気でも必ず明るくなる。本当かな。学校も冷めた目で見られる。そうなの。女子からおかしいみたいに変でしょ。そうなんだ。初めて聞いた。そう思ったことはないよ。うん、で、よかったね、この現場では。まあ、よかったです。よかったね。福くんはすでにモテモテでした。